はい、皆さんこんにちは、リードなわけでございます。というわけで今回はシベリーですねの周回編成というよりか攻略になります。で、シベリーなんですけど、地雷倍率がかなり高くて、地雷を持っていたら、ね、与えれるダメージが大きいっていうのの獣キラーが欲しいんですけど、こいつ反射を何体か入れないといけなくて、まあその理由がここにいるボールですね。こいつらを倒さないと、こいつらのでかい数字即死なんですよ。なのでそのね即死を回避するためにはそれをねやらないといけないっていう感じになってるますね。これマジそれが辛い。で、獣キラーの大凶消去いないとマジで火力入んないんで、もう大凶消去は必須って言っていいんじゃないかな。いや、それぐらい大凶消去が強い。大凶消去強いっすね。今回ちょっとマインの地雷クエが多くて、それがね、マジで強くて、それがね、大凶消去マジで強くて、まあ、これ見てもらえればわかると思うんですけど、キラーで弱点殴るとこんだけ入るんですよ。で、これ地雷持つと、マジでおかしくて、これがね、マジでこれがないと倒す、このクエストクリアできないっすわ。で、勇気のところは突き読みでも全然 OK です。で、大凶消去を1体減らして突き読みでもいいんですけど、そうするとね、ちょっと、だるいので、で、これね、この移動がね、この移動ですよ。で、一応ボールのでかい数字が白バフという風になってるっていう。なんでマジこのクエストね結構だるいっすね。で、ここ大凶消去でずらしたいし、で、マナが強い理由はこれです。で、大凶消去だとボールをね殴れば、地雷持って殴れば倒せますという風になってます。なので、もう地雷持ちでね、こいつは殴らないとダメっすね。で、これはちょっとミスのやつですね。で、これ殴らないと死亡です。なので、ボールのね、処理を怠ると痛い目見ますよっていうクエストですね。で、これはもうマジで火力おかしいっす。これおかしいっすよ。普通こんな入んないっすからね。で、これ2000くらいますと。強いっすよね、大凶消去。マジ獣キラーで地雷があるとかだと、大凶消去マジで強いですね。で、ここ。ここは、地雷持ってると地雷で倒せますと。真ん中のやつは友情コンボでも倒せるみたいですね。それは知らなかった。で、ここは絶対に入らないといけない。で、こいつらはこうやって倒していくというふうな感じですね。で、マナに当てて、マナに近づけてやるっていうのがもう必須で、これ次雷なだけなんで別に回復は取らなくても大丈夫です。で、回復は残しておいた方がいいですね。本当になんでここマジでめんどくさいっすよ。シベリーは本当に難しいと思います。で、貫通主体でいくと地雷持ってないとあのボール倒せないんで、
それもね、ちょっと気が引けるし、で大凶小凶いないとこのダメージ出ないし、マジで大凶小凶強いです。でこっから大凶小凶の強さが目に見えてわかります。でこいつら全員獣なんですよ。獣なんで処理ができるんすけど、ここはちょっとマナずらしかな、マナ上にずらして間に入りやすくするっていう。でスピードがね下がっちゃうとねめんどくさいんで、ここで入ります。はい、でここで一体処理します。で地雷倍率高いので地雷で殴るとこうなります。で結構ダメージ入ります。やばいっすよねこれ。でこれはザコ処理をで使いましたね、大凶小凶。で次のあれ食らうとマジで即死なので、それまでに突破したいっていうのが正直な感想。でマナはやっぱ強いっすね。突破できるかな、突破してほしいんだけど。オッケーオッケーオッケー。で大凶小凶の SS はねもう危なくなったら撃っていっていいと思います。本当に撃たないと、あの痛い目見るのは自分なんで。なんで横感しちゃったんだよ。マジで大凶小凶の SS は使わないと痛いもんですね、これ。ストライクショット。で、これを打つことによって雑魚処理ができると。今雑魚処理できてなかったけどね。完全にあれはミスですね。で、処理と。これがマジで痛い。これが痛すぎて負けるまであるからマジでやばいっすね。でこうなってくると大凶小凶がマジで強いですね。でマジこれ大凶小凶いないと火力足りないっすよ。これですからね、弱点殴りで。おかしいっすよ。やべ。でこれはちょっとやばいやつですね。マジすげえ食らうんで。で次大凶小凶が控えてるからいいっすけど、これ控えてなかったって考えると怖いっすよ普通に。これで倒せますよと。はい、マジでシベリーは難しいクエストだと思います。マジキャラがいないとっていう感じですね。でこれ下出したいんですよね、まあ、出したい理由が次のここに挟まりたいからですね。こうやって挟まっていくという感じを取りたいんですよね。でもここ SS 使っちゃいます。ストライクショット雑魚処理で使います。でこれは上に打ちますね、おそらく。でダメージは全然入らないです。はい、恐ろしいほど入んなかったと思うんですけど、マジで入んないです。でここは
SS 使わず雑魚処理ですね。でこうなるともうやりたい放題です。こうなるとマジでやりたい放題になる。でこれがマナの強さっすよ。これがマジでマナの強さですね。大凶小凶との組み合わせマジで強いっす。でこれも油断してると負けますね。これ負けワンチャンあるよ。危ないっすねやっぱり。で SS 打ちます。ストライクショット。はい、という感じでちょっとスピクリもギリギリなんですけど、今回はシベリーですねの攻略解説という形を取らせていただきました。いやーこれね、今年の激究極の中で一番難しいまであると思いますね。これはいやまあただ単純に火力高いしで反射ばっかり積んでると全然ダメージ入んないし、かといって貫通を積みすぎると雑魚処理がね厳しくなる場面っていうのが出てくるので、反射2の貫通2が一番安定するんじゃないのかなっていうふうに思いました。で勇気のところはおそらくクシナダの方がいいと思うんですけど、僕クシナダ作ってないので勇気っていうふうになってます。もしかしたらね貫通3の反射1でもうまく回れるかもしれないですが、今回はね反射2っていう形でやらせていただきました。というわけで今回はここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。また次回よろしくお願いします。さよなら。